前回のあらすじ。ぴょんぴょん、ぴょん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 、よっしゃよっしゃよっしゃ、来ました来ました、僕の。ちっちゃいジャンプ踏んだ方がいいっすよ、あなたさん。ちっちゃいジャンプ。そうそうそう。その1マスで1回ジャンプ踏んでから高校で、こう、一回ちっちゃいジャンプ踏んでから行くっていう。なるほどね。調整してから飛ぶみたいな。それすれば絶対にいけます。いや、オッケー。これってさ、シフトしても落ちる？落ち。オッケーオッケー。みんな邪魔だから早く行ってほしい。いや、これ、骨を持ちながらシフトで右クリックで消えるプレイヤー。もうやだ。消えるの？消える。あの父さんだけを見たい。みんなどけろ。よし。届かなかった。ちょっともいけるかな。ノンストップでいいか。ノンストップはこれだ。俺消えた？俺消えた？いや、違う。みんなから見えてるけど、自分からは他のプレイヤー見えないけど。変な感じで。ここで、ここなんだよな。もう一度いるくね？ヒロさん。いやー。大好きだったの。てんちゃん。やべえよ、俺。よしない。逆に俺。よっにゃー。お、てんちゃん、そこまで行った、てんちゃん。絶望だよね。オッケーオッケーオッケー。意外と余裕。痛い痛い痛い。ここはここはイージーとかクソ簡単にするつもりだ。ハードでこれなのって話なんだよ。いやーでも俺のサーバー昔口があったからね。昔のパルクール。最後。あれか。絶対クリアできない。あれ誰が作ったんだよ。俺作った。全部俺だよ。で、自分で最初の方は、最後俺。自分でクリアできたのあれ。いや、俺は全部クリアしたよ。そうなの？作った方にクリアできるかすごい楽しい。みんなの様子が見たいから、あれはキャラクターオフにしたくない。何ジャンプしたの？乗り玉邪魔。乗り玉が超邪魔な位置にいるんだけど。あれ、人知れた。あれ、みんなどうやって戻すの？みんな見るの？もう一回シフトしながら右クリック。あ、シフトしながら。ここで、こう、端っこにこうジャンプみたいな。そしたら、いける。じゃあ、G いるじゃん。やで、チェックポイントまで戻れる。やをシフトしながら右クリックで。ナイギアリーブ。ナイギアリーブ超怖いんだけど、俺。すごい発狂してる。意外と楽しんでるっていうね。楽しんだよ。普通だ。MCS よりは普通なんだ。チェックポイントにむず。いや、ない。途中でセーブポイント作るか？俺さっきは落ちたんだけど。端のところで落ちたんだけど、さっき。もうちょっとギリギリジャンプできるかな、俺。で、俺だ。間違えた。最悪。間違えてゲームをマルチプレイヤーから出てしまったやつ。でもフットボール同じだよ。出たところがそこだからそうなるんじゃない？よっしゃ。あ、よかったね。言い方が超ボヨミなんだよ。叫び方。ここ余裕だわ。よいしょ。ここはもう順調にゆっくりと行こう。すごいちっちゃなところに。来た、ここにじゃん。作ってよ。早く。いやー、なんでみんな。橋もなくね、そこ。あそこに木があるんだ。ちょ待って。あ、一個戻る、俺。なんでみんなその軽々しく。いやー。誰ですか？そこの木めっちゃ辛い。いやー。おい。ここまで来たらチェックポイントだ、山本さん。オッケー。余裕だ。いやー。セット4だけど、ここ。4になっちゃってるけど。4じゃないの？ここが4じゃないの？いやー。間違えた。落ちた。じゃここ余裕だわ、このはしご。いやー、なんで？どうやって行ったあれ？わかんない。無理じゃねここ。一回止まれば。いや、止まんない方がいける。ここは多分。ほら。ここむずい。これ一番苦手俺。ここ苦手だわ、やっぱり。マジで痛い。さっきもやってんの俺。そうです。いや、本当にここがね、おかしい。でもみんなできてるからね。なんでも言えないよね。できなかったら、それはしょうがないけどね。ここも連続でいく感じか、これ。
もう本当にね、本当にこういうのね、やるしかないと思うんだよね。ヒロさん記録できてんの今。うぜえちなみになんか誰もいなくて抜けた。出たこれ、むずくねこれ。あ、これなんかツアーいいんじゃね？誰かクリアしてるんだけど。いいね。どうやっていくのこれ。いや。いった。やっとつけ直した方がいいと思うんだよね。誰かここに透明いた今。いやーもう。じゃあお前。ゴール。邪魔していく。これ下あるの？そこの下のガラスにジャンプして。あ。オッケー。届くのこれ。オッケー。マジめっちゃもうやだ。これタイム自分のスタッツで何分でクリアしたかとか見れるから。来たよ。来た。ガラス乗ったけど。マジで。ガラス乗ったけど戻されたよ俺。もうダメだわ。これクリア不可能なんじゃないのこのパルクール。いやクリアした人いる。俺ガラス乗ったけど。俺ガラス乗って戻されたよ。はい、what the fuck。さあ、一回ちょっとこれ進行期です。はい、これでいいんじゃない？俺のあれどうすんの？しょうがないな、チャンスあげるよ。大丈夫。そうやって何回も言うんだったらしょうがないな。今手掘りなんだよね。こんちゃ。よ。戻るくね？今、ヒロさん。今は届いてなかったです。ガラスじゃないの？ガラス乗ったよ俺。今どこにいるんですか？パルクール。マイサーバー。ガラス乗ったくね俺。ガラスだよね。じゃあ分かりやすく。今俺ガラスから落ちたのか。乗ってみてヒロさん。サバイバルで。いやもうぴょんぴょんに行きたいな。ちょっと待って、今の違うんだ。待ってくれ。ぴょん。今度はね。何です？クリア不可能。あれ、ほんとさんこれ、どっちにしろクリア不可能のパルクールなんですけど。ちょっと待って。のりたまくん。君クリアしたい言ってた。どうやってクリアしたんだろうね。のりたまくん。でも実際乗れるよ普通に。俺乗ったけど。壁にぶつかったらダメです。エメラルドじゃない、サファイアみたいなブロック乗った。オッケー。もう一回乗ってみて。いや。今乗ったよね。きついと。ポイント3に戻される。じゃあ買います。今かっこよくな。いやもうダメだ俺。いやみたいな。もうダメだ。これの。オッケー。ここまで来たら俺が。パルクール作ってる緊急で。ヒロさんが緊急でパルクール作ってる。なんだよここまではいける。じゃあなるかみさんのサムネ作っていきます。さんどうも。その後ろに降りてきた。ここまで来たら俺が勝つ。多分大丈夫。ヒロさんこれクリアできるんですか？はい、大丈夫です。今ちょっと変わったみたいで。でも緊急で作り直しました。もう大丈夫だと思うんですよ。ここまでいけるやつですよ。ちょっと待ってください。今のは俺のミスだと思う。4マスジャンプだからいけるはずなんで。多分いける。今のは俺のミスだ。だよね。僕間違えた。いやーもうそこで落ちる。最後いける。4マスジャンプだからいけるよね普通に。4マスはいけるよ。一回止まればいいんだよそこで。いやー頑張ってるな俺。オッケー。ここまではもうこれで。何今のミス。ここで止まれた。でこうでしょ。卓球。いやもう任せてください。ほら任せてください。いやでもね、そこまでもう来れたらもうこうですよ。ほら。もう。ぴょんってオッケー。ぴょんってオッケー。ここな。俺もうゴール直前で頑張ってる。オッケー。きたーさあはしごですか？はしごとしてはもう僕の得意分野なんで。多分ちょっとだけ。はしごに関してはもう僕のね、こういう感じですよね。